こんにちは、速稼塾の久保です。今日も億万長者合宿行ってみましょうか。あ、前回ですね、もう酒もタバコもやるなみたいなね、そんな言い方を私がねしたかのように聞こえたと思いますけども、やれ一つの例で申し上げただけでね、私もね、いろんなことを我慢してきたわけなんですけども、まあ我慢というかね、我慢というのではないですね、一刻も早く金持ちになりたかったっていうのが一番に来たんですよ。ですんで他のことに興味が向かなくなったといった方が正確ですかね。まあ例えば今日お酒を一杯飲んだことによってパフォーマンスが落ちて、そのパフォーマンスが落ちた状態でサイトを作ったことによって、その作ったサイトが十分な力を発揮できなかったら、これ時間の無駄じゃないかなとかね、手間の無駄じゃないかなっていうふうに考えるようになったんですよ。これはね、ちょうどね、大学受験をした時に思ったんですけども、今日あと1個単語覚えよう、あと10個問題解こうっていうふうに勉強が終わるタイミングで思うんですよね。そうするとちょっとだけプラスアルファで学習が進むんですよ。そのぐらいのちょっとのね、限界を超えるっていうのを毎日繰り返していくと、まあ、300日かけてね、まあ大体1年ですけども、とてつもない力が出たっていうことだと思うんですよ。まあ、私の当時の偏差値っていうのはちょっとね、評定平均値 2.3 というね、ちょっと考えたこともないような、進学校では出しちゃいけないような数字だったんですけども、まあ、おかげさまで1年間受験勉強のテクニックを得た結果ね、まあそこそこの学校はちょっと何校か受けるように、合格するできるようになったというね、1年目はね、もう行くところがないというか、合格判定の、その、なんか当時はね、F ランクってなくて、E っていうのがあったんですけども、で、E ぐらいしかなかったんですよ、私の合格圏内っていうのは。5% は 20% ってやつだったと思うんですけどね。まあそれが終わってみると、ABC のいずれかになってきたんで、受験勉強終わってみると。まあ、良かったなと思うんですけども、ちょっとまあ昔のことはいいとしてね。やっぱり何か目標設定したときに、それが自分の中で何番なのかなってことを確認したとき、私はお金の問題を解決するっていうのは多分常に一番に置くぐらいだと思うんですよ。うん、お金の問題の解決ってもね、1億稼ぎたいとか10億稼ぎたいっていうところでなくてもいいんですよ。毎月あと1万あったらとかね、今日あと500円あったらみたいな、そういう瞬間が積み重なっていって、1年間でプラス100万とか200万必要だったなって振り返るとしたら、年間で100万円増やすのって実はそんなに難しくないんですよってことをお話したいんですよ。じゃあ100万増やすのにどうすればいいかっていうと、 100万の商品を1個売るのかね、10万の商品を10個売るのか、10万の商品を1年かけて10個売るって難しいですかね。これおそらくですね、あんまり感じてらっしゃらないかもしれませんけども、普段コンビニにお勤めの方、もしくはどっかの会社にお勤めの方、多分ね、年間で100万ぐらい売ってると思うんですよ。まあ、例えばコンビニでなんかレジ打ちのバイトとか品出しとかするじゃないですか。時給いくらですかね、800円とか900円で働いてると思うんですけども、1日に自分がいらっしゃいませ、ありがとうございます、1360円になりますみたいな会計をずっとしてると思うんですけども、その合計積み上げていくと何百万になってるかってことが分かるんですよ。まあ短期でお勤めの方でも、例えば1週間でね、売り上げた金額を単純に48かけてみると、あ、結構売ってきたんだなってことが分かると思うんですよ。じゃあなんでね、コンビニで商品が売れるのか、自分のおかげなのか、何の効果なのか、それはですね、コンビニが長い間時間をかけて信用ってものを積み上げてきて、長い間時間をかけて商品ってものをね、開発してきて、いいものを、今日のベストの商品を並べるようにして、そしてプラスアルファ、今日の時点で最高のパフォーマンスを持った CM をしたってことだと思います。そして肝心なのは、このコンビニ1店舗に関しましても、そこに関わる業者さんですとかね、それからアルバイトに来てくださった人、これが全て見込み客になってるってことなんですよ。多くの方はあまり気づいてないと思いますけども、自分がバイトをした、自分が働いた会社で、その会社自体で買った商品って結構あると思うんですよね。で、愛着もあると思うんですよ。例えばコンビニで勤めてた人が、例えば高校生の時にね、アルバイトを半年間してましたって方でも、40になって50になっても、あ、コンビニでバイトしたなと思い出すことがあると思うんですよ。それは一部そこに関わったっていう身内心理じゃないかなと思うんですよね。まあそれがファンの一部の形だと思うんですよ。さあ、いろいろとお話ししましたけども、なんでこれがね、ビールを我慢しろとかね、酒タバコを我慢しろみたいな話になるのかなってことですけども、別に我慢しなくてもいいんですよ。吉田さんも言われてましたけども、それをすることによってパフォーマンスが上がる場合もありますから、いわゆる客観的に見て無駄なことをするのに効果が出るってことあるんですよね。まあ例えば私はですね、今 DVD でビーバップハイスクールを見てるんですよ。DVD これですね、ブルーレイか、
これを見て今完結編の冒頭部分を見てるんですけども、これを見ることによって結構ねパフォーマンス出るんですけども、見てる間は何も稼働してないんですよ。こうやってぼーっと見てるだけですからね。おー、なんかこんなことあったな、こんな時代あったなって、で懐かしいっていう気持ちが結構新しく湧き起こってきて、撮影の新しいモチベーションになるんですよね。例えば当時私が高校時代過ごしたあの飲食店はどうなってるかなっていうので取材に行ってみたりとかね、懐かしいなと思ったらそこで取材してみたりとか、でもう店とか廃墟になってるわけですよね。で廃墟になっているのをインターネットで調べて、で書き込みをやってる人がいたらそこにコメントを書いてみて、そことの関係が生まれて、でその人が私のチャンネル登録をしてくれるみたいなね、結局そこに繋がっていくんですよ。私の YouTube 活動に全部落とし込めるんですよ。だから私はこんな DVD ブルーレイを見たっていうことからチャンネル登録を拾ってるっていう例もあるんですよね。そして最近でしたら失礼しました、 Google のGoogle マップですね。 Google マップにいろんな口コミを書いてるんですけども、その口コミに返信があったり、口コミから私の動画を見ましたっていう連絡があったりして、やっと効果が現れてきてるんですよ。ということで今日の時点では有益ではないけども、無駄なことを積み重ねていった結果、そこから有益なものに変わっていくっていう、そういうこともあるんですよね。まあ、ですので私は全ての活動をね無駄に思うっていうところもないですし、酒タバコをやめろっていうふうに集中攻撃するつもりないんですよ。できればですね、お酒を飲むことによって何かその無駄打ちにならないようなね、そのなんかちょっと残しておいてほしいなと。そういう意味では金麦研究所とかね、ハイボール研究所みたいなあの YouTube 活動ってのはなかなかいいんじゃないかなと思います。まあ、ですんでね、セブンスター研究所みたいなのいいと思いますよ。今セブンスターってないんでしょうね、メビウスだと思いますけども、あえてそれをセブンスターというね、私も中学の頃捨てたのはセブンスターで頭クラクラしますね、あれはね、絶対これ頭悪くなるなと思って、まあ、今日に至るわけなんですけども、おかげさまで当時10代の頃バコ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 タバコ吸ってましたけども、でも今の時点で何かね悪影響があるかって言ったらあんまりないような気もするんですよ。まあそういうことを語り合うとかでもねいいんじゃないかなと思います。あ、ちなみに健康診断で私ね肺年齢が70歳だよって一昨年言われましたねちょっと影響あったのかもしれないですね。まあそう言われるだけでもちょっと過去を後悔するねファクターになったりするわけですけども、まあでも総じて言えばですね、自分にとって何かね自分の精神を安定させてくれるものとしてやるんだったらそれは無駄じゃないと思います。あの可愛い女の子のね、ビデオを見るとかでもいいと思いますし、それから野球の応援をするでもいいと思いますし、音楽を聴くとかね映画を見るとかね、いろいろコンテンツはあると思います。そのコンテンツに、消費されるんではなくて、そこから元気とかやる気を取り出していくんだったらいいんじゃないかなと思いますし、例えばね今私が見ていたビーバップハイスクールというシリーズも、そのファンの方が今40代50代なんですよ。まあ、ですのでビーバップハイスクールとかね、こういったものを思い出すシリーズとかね、なんかダイモンエンブレムって漫画もありましたし、そういったものを語り合う会とか、なんかねいわゆるね当時の任侠映画とか任侠漫画、こういうもののなんかこう回顧録みたいなのがあるんですよね。なんかこうその一部に旧社会みたいなのがあって、みんなで暴走族のコスプレをして当時のねあの Z2 とかね、なんかペケジェとかなんかそういうバイクの名前があると思うんですけども、その昔のバイクを乗ろうぜみたいなのがあって、今ね結構ね当時流行ってたあいつとララバイとかね、湘南爆走族の頃のバイクって高いみたいですね。だからそういう風に懐かしいが今商売になったりとかするんですよ。まあ、ですんで私はね全てのものが無駄になってないとは思うんですよ。で無駄のまんまっていうのもあるんですよ。でビジネスをするんだったら2つちょっと言いたいことがあるんですけども、無駄のまんまで終わらせないようにしてもらいたいと。無駄なものを無駄じゃないように変えていく力がビジネスだと思いますし、それが付加価値だと思いますし、あと一つはね、なんていうのかな、その無駄なものでモチベーションを回復させるっていう方法もあると思うんですよ。例えばね、あのアイドルの DVD を見て元気になるとかね、それからなんかね好きな野球チームを応援するとかね、それこそビールを飲んだりタバコを吸うことによってよしやるぞってやる気になるのも十分認められますけども、どういうんですかね、究極の形はビジネスをすることによって癒されるっていうね、そこに到達したらどうかなと思うんですよね。ビジネスをやったら癒される、どうですかね。なんか情報発信ダーッとしとくといろんな方からコメントが入ったり質問が来ると思うんですよ。それに癒されるみたいな感覚です。あ、私の動画を見て信頼してくれて相談をしてくれた、コメントをしてくれた、ありがたいなと。そして自分の商品に興味を持っていただいてお問い合わせいただいた、
自分の商品を買っていただいた。いや、こんなに嬉しいことないな。絶対サポートに手抜かないぞ。サポートすればするほど心地よい疲れが私を癒してくれる。もうそれがね、いわゆるハイの状態になって、もうビールを飲んだりタバコを吸う以上の感動になるとかね、そういうところまで行きつけると、ビジネスが自分を癒し、ビジネスが懐を癒し、ビジネスが未来を癒してくれる。そして辛い過去まで癒してくれるかもしれないですね。とかくビジネスっていうのはそういうふうに人生の全てを帳尻合わせてくれるものになるんじゃないかなっていうのが、今日どうしてもね申し上げたかったことなのかなと思いますよね。さあ、それでこれからなんですけども、まあ吉田さんがね、いろいろお話しされてる中で、いや本当にね、思うこといろいろあったんですけども、隠居っていうやつですね、これ非常識だと思うんですよ、実に。でもこれ江戸時代には45とか過ぎると普通に隠居ってあったんですよ。もうその頃になって、なんですかね、若い世代に全部生活を見せてもらってね、支えてもらって、隠居っていうのはただ朝起きてなんかね、自分の好きなことをしたりとか、勉強してみたりとか、それから孫にお年玉あげたりとかね、で、その一家の収入っていうんですかね、その一部が定期的に入ってくるみたいな。で、隠居っていうのは本当に尊重されて素晴らしいポジションだったのかなと思います。もちろん隠居の奥さんとかも家事はするんでしょうけども、あとはね、若い世代にいろんな嫁入り前の修行を施したりとかね、着付けを教えたりとか、まあ、いろんな作法を教えたりとかっていうので、それまで培った知恵っていうのを社会に還元して、まあ、支えられるというかね、生かされるっていうところだと思います。隠居っていうのもだから誰でも年を取ればなるんじゃなくて、そこまでやってきた人が隠居っていう身分に入れるんじゃないかなと思うんですよ。まあ、ですので何も成し得なかった人っていうのは、まあその当時もね、年を取ってもいろんな仕事に従事しなくてはならなかったですし、辛い体に夢中って、それこそね、体を壊しながら生きていかないといけないっていうところもあったのかなと思います。まあただ現代には隠居ってのはないですけどね、なんかリタイアみたいなのあると思いますし、一生遊んで暮らせますみたいな言い方もするんですけども、まあ隠居っていうこの2つのキーワードね、2文字のキーワード、速稼塾に次いで、まあなかなかいい、ポイントだったのかなと思いますね。で、今実際私本当に隠居ですからね、なんかその放送によっていろんな考え方を発信してはいますけども、基本的に今日もですけどもね、昨日もですけども一日たりとも何かに追われるってことがなくって、まあ空いた時間があるから YouTube 撮ろうかなみたいな感じなんですよね。で、もしこういうふうに隠居という非常識なポジションを目指しているんだったら、もしくは365日暇じゃなくてもね、週に1回ぐらい週末隠居ができるぐらい本当に何にもない一日を過ごすことによって、その一日を自分の若い頃に追い求めた夢、中座した希望とかね、そういうものがありましたら、そういうのにもう一回振り向けて、懐かしい時代をもう一回ね、新しいものに変えていく。まあ隠居ね、確かに不謹慎じゃないかなと思いますよね。いやー、この1年本当にいろんな方が大変な思いをされて、これからも例の感染症のことはね、収まらないですけども、どうですかね、吉谷さんの動画を見ていて感染症に苦しんでるように見えるかな。吉谷さんなんかあんまり感染症とか関係なく暮らしてて、それこそ毎日、まあ、私見てないですけども、テレビをつけたら今日の感染者は何人ですみたいなことで右行ったり左行ったり世論は揺れてると思いますけども、多分吉谷さんはそんなことね、そんなことあったんですかみたいなね、あんまり関係ないんですけどみたいなことで過ごしてるのかなと思いますし、まあいわゆる社会に関わっていなければ社会の不安に巻き込まれることもないですし、社会の不安に巻き込まれてるとしたら、それが不自由なんだとしたら、まあ隠居という非常識な道とかね、自由に生きる吉谷さんのような暮らしを求めてる見るのも、まあ、ありなのかなと思いますよね。まあここまでご覧いただきましてありがとうございました。もしね、やっぱりこう今までの暮らしじゃダメだと思うんだったら、少なくとも今までやってきた習慣を何か一つね、変えてみて、まあやめてみてですね、これまでしなかった習慣をやっぱ変えてみる、つまりやってみるってことですね。前回も申し上げましたけども、やっぱ人生を大きく変えようと思ったら、今までやってきたことの何かをやめて、今までやらなかったことの何かを始める、この2つの作用で変わり始めるんじゃないかなと思うんですよ。そしてせっかく変わり始めても元通りになろうというね、そういうふうな自意識がありますんで、それに向かっていかなくてはならない、立ち向かっていかなくては。で、ずっと普通にね、
昨日は頑張ったぞとかね、今日は仕事だぞっていうのはオンオフを設けちゃうと揺り戻されちゃうんですよ。だから常にオンですよね。寝てる間もオンですよ。死ぬまで人生はオンなんですよ、だからもう休憩もないですし、自分にご褒美もないです。とにかく自分の本当の人生にたどり着くまでは他人の人生を生きてるわけですからね。この恐ろしさ、この閉塞感に、本当に、絶望するぐらいの恐怖を味わって、やばいと思わないとやばいと思えないですよね。まあ過去の私はやばいと思っていたのかもしれないですけども、若干ちょっとね、思いが足らなかったなって気がしますね。ただこれ今回の動画の最後になりますけども、じゃあ私がね、どんなことをやめたのか、どんなことをやったのか、これね本当に単純で、私はふわっと考えていた40歳まではお金がなくなればなくなるほど、どうせ破滅するんだから最後の一瞬まで燃え尽きてやろうと思って、思いつかなかったんでキャバクラ通いをしたんですよ。でそこでやったゲームの、ね、一つにね、誰かが来るまで帰らないっていうのをやりましたねでずっと1時間に1本ボトルを入れていって、誰かが来るまで帰らないよっていう、誰かが来たらじゃあ帰るわみたいな感じですよね。いやこれはね、お店のスタッフさん、キャストさん、女の子が最初なんか4人ぐらいつくんですよ。だから1人しかいないですからいやーでも楽しかったですね。なんか今ね、かつての皆さんを思い出します。なんかそのいやなんかね、キャストさんとお客さんというふうな関係以上のなんか一つのね、仲間意識みたいなのができたんじゃないかなと思います。まあその時だけですけどね、面白かったですよ本当に。なんかここに自分の空間があるって思わせてくれるね、よかったと思いますよ。ただかもられただけっていうふうに旗から見えますけども、私にはあれは自分の人生をね、実感する大切な時間だったんじゃないかなと思いますよね。でもそれは一切やめて、やめた分全部ネットビジネスにぶち込んだってことですね。プラス自分の店の営業もほったらかしで全部ネットビジネスにぶち込みました。まあ、だからなんとかなったんじゃないかなと思いますよね。だからそのぐらい360日24時間の全てを売り渡した、まあ、まさにね、魂を売り渡すぐらいに一つのことに特化すれば、その手に入れられるものってないんじゃないかなと思うんですよ。長くなりましたね、随分ね。最後まとめましょうか、ね、差し違えるつもりでことに取り組めば全てが成就するという、その言葉で締めたいと思います。いってらっしゃい。